どうも、シャーペンです。今回はガチャについての話ですね。多分動画とか配信で僕話してると思いますけども、ちょっと近づいてきてるんで、今一度まとめようかというわけで。で、本題入る前に、まあ、これあくまでも去年までの傾向といいますか、こういうことがありましたんで、今年もあるんじゃないかという可能性の話なんで、今年絶対来るよってわけじゃないんで、ご注意ください。まあ、これで来ないからといって運営を叩くっていうのは、完全おもん違いなんで、やめてください。来なかったら僕を叩いてください。というわけで、その辺はお願いします。では、本題入りますけども、ガチャなんですよ。6月って言うとね、フラパを控えてるというか、去年一昨年、まあ、控えめに思いがちなんですけども、ここも意外とねガチャが怖い時期で入ってくるんですよね。で、まず一つ目が鳥獣神祭限定追加という、まあ、大体この時期に入ってまして、去年が五右衛門モーセ、まあ、6月じゃないですけども、結構去年トリッキーで5月に五右衛門、8月にモーセという感じで意表ついてきたんですけども、まあ、今年は5月なかったんで、まあ、普通に6月なんですかね、限定追加で。そして一昨年がノストラ、これ6月でしたね。てかノストラすごいな、こんな前でね、今でも進化神化使われてますからね。まあ、その話は置いといて、で今年ですよ。で、噂によると今獣神化闇がね遅れてるんですよね。遅れてるか飛ばされてる、大凶小凶あたりから。でその理由として、この鳥獣神祭に闇属性の限定が追加されて、それが獣神化なんではないかというものですね。結構ありえそうですよね、これ初の獣神化で実装を控えてるんで、ちょっと闇が来てないんじゃないかというわけで繋がりますね。しかパンドラから来てないし。でも性能どうするんですかね。ダメ王はね、もうアリスとかルシファーでも強豪揃いなんで、ないとして重力とか攻めてくるんか、あと魔法陣とか来るんですかね。でソロモンから見るにね、結構アビリティが豊富なやつが多い気がするんで、その辺で攻めてくるんですかね。まあ、何にせよ鳥獣限定はね、普通に強いキャラ多いんで楽しみ。まあ、インフレを助長するキャラも来るかもしれないですけどね、その辺も注目していきたいですね。でそして2つ目がオールスター感謝ガチャ、まあ、これも結構動画で言ってますけども、もう一回説明すると、まあ、このガチャは10連で星6が確定してるガチャですね。かなり安心感のあるガチャで、それに加えて一応星5も確率が上がってるものでいいガチャですね。これが去年と一昨年に開催されてまして、まあ、大体大晦日開催されてるんですけども、この6月にもやってまして、でしかも時期が去年も一昨年も6月21日から23日の3日間でしたね。全く一緒の日付で、1日10連で応募150個必要だったんですよね。でしかも両方ともニュースじゃなくて、ツイッターとか公式のサイトで突然明日来ますよっていうね、確かこれはちょっとね炎上した気がしますね。そんな覚えがある。でさらに両方ともなんでやるのかって、記念が去年がストア1周年で、一昨年が公式チャンネル2億回再生っていう、まあ記念って言ったら記念なんですけども、なんかこじつけ感と言いますか、ちょっと無理やり感があるんですよね。まあ、これは言いがかりかもしれないですけども、だからなんか今年もね、無理やり、それこそストア2周年とかでやってきそうだなと思いますね。というわけで、6月は意外とガチャが盛んな月なんで、まあ、せめて10連分ぐらいは持っておきましょうというわけで、よかったらコメントなんか皆さんのご意見お待ちしております。鳥獣限定の性能とか、こんなガチャがいいなとか、何でもね、書いていただけると嬉しいです。あとついでに、チャンネル登録もしていただけるとこんな感じで、毎日モンスターの動画投稿してるんで、よかったら登録していただけると、これからも頑張っていくんで、どうかよろしくお願いします。では、ご視聴ありがとうございました。さよなら。